デスクワークの最強の相棒。プラぼっち研究所。皆さんこんにちは。プラぼっち研究所の所長です。プラモデル作業において一番大事なもの、それは何でしょうか？ニッパー、ヤスリ、エアブラシ？いいえ、椅子です。実際に作業中、ニッパーやヤスリに触れているよりも、体が椅子に触れている時間の方が長いわけですよ。そして考えなしに買った適当な椅子に座っていて、夕方になると腰がバキバキ、お尻が痛いし蒸れる。せっかくの楽しい模型時間が体の痛みで中断される。こんなに悔しいことはないです。つまり作業環境のレベルアップはまずは椅子からです。ということで今回は今私が座っている椅子、リベルノボオムニプロを紹介していきます。そして先に言っちゃいましょう。めちゃめちゃ快適です。少々お値段は張りますが、エルゴノミクスチェアの中では比較的安く、各箇所が稼働して体にフィット。もちろんアームレストやネックレストは自在に稼働。さっきもお見せした通り、リクライニング機能もありますので、デスク環境で昼寝をすることも可能です。そしてこの椅子最大の特徴は電動機能があるということです。腰部分のランバーサポートを動かしたり、座面内蔵ファンを稼働させて蒸れを軽減させたりできます。先に特徴をざっと説明しましたが、今回の動画の流れとしましては、リベルノボとは外観や座ってみてのレビュー、電動機能のレビュー、価格や保証についてまとめ、このような感じでいきます。電動機能がついた椅子ってなかなかないですし、オフィスチェアでありながらリラックスもできちゃうっていうね、一粒で二度美味しく、とても面白い椅子なので、ぜひ最後までご覧ください。まずはじめに、リベルノボっていう会社、あまり聞き馴染みがないと思いますので説明させてください。一言で言えば、最新のロボット技術や工学を家具、オフィスチェアに応用した2023年に中国で設立された新進気鋭のハードウェアスタートアップ企業です。創業したのは世界的に有名なドローンメーカーやロボットメーカーで活躍していた優秀なエンジニアさんたちだそうです。そこで長年自分たち自身がデスクワークで腰痛や肩こりに悩まされていた経験から、ロボットの制御技術や人間工学の知識を使って本当に体をいたわれる次世代の椅子を作ろうと立ち上がったのが始まりです。そしてこの椅子の最初のモデルがアメリカのキックスターターっていうクラウドファンディングサイトで13億円の支援を集めて、その後日本の幕開けっていうクラウドファンディングサイトで4億6千万円の支援を集めるという大ヒットで、現在は公式サイトができ、そこから購入可能ということです。企業説明と実績はこのくらいにしておきまして、早速こちらのリベルノボオムニプロについて詳しく見ていきましょう。それではオムニプロ各所詳しく見ていきましょう。その前にまずエルゴノミクスチェアってよく聞くけど、エルゴノミクスってなんじゃって言いますと、日本ではよく人間工学って訳されてて、人間の体の構造や仕組みに寄り添った設計とかデザインになってますよっていうことです。なのでこちらのエルゴノミクスチェアのオムニプロは椅子としてのただ座るっていうことだけでなく、快適に座るという機能が各所に盛り込まれております。その辺も後で説明していきます。まずは外観のデザインを見ていきましょう。カラーバリエーションはこのオムニプロに関しては2色ありまして、アッシュホワイトとグラファイトブラックがあります。私は今回デスク環境に合わせてアッシュホワイトを選択しました。またもう1点購入前に選択しなければならないことがありまして、それがシートの奥行きです。シートの奥行きが45センチと48センチの2種類ありまして、奥行き45センチは身長153センチから175センチの方におすすめ、奥行き48センチは身長170から190の方におすすめとあったんですが、私の身長が173センチでして、これね、どっち選ぼうか非常に迷いました。ただしっかり背もたれに持たれてね、こうやって座った時に、私は膝裏の部分にちょっと空間が空いていた方が好みなので、奥行き45センチの方を選びました。椅子の上であぐらをよくかく人なんかは48センチでもいいかもしれないですけど、45センチでもあまり窮屈には感じずにあぐらをかくことが可能です。座面の奥行きが長いとね、結局うまく背もたれに背中がつかなくて、機能の良さが半減してしまうので、椅子選びについてかなり重要な事項を選択できるっていうのは非常に良いポイントですね。
そして全体的な見た目はゲーミングチェアみたいにごちゃごちゃしてなくてシンプルでして、どんなお部屋に置いても馴染みそうなデザインです。そして素材はヘッドレストと背面と座面の生地がデンマークのガブリエル社のプレミアム生地アトランティックっていうめちゃめちゃすごそうな名前のものを採用しておりまして、でこれが実際に肌触りめちゃめちゃ良くて通気性もかなりあるということです。実際1ヶ月ぐらい毎日座ってますけど、蒸れるなっていう感じはないですね。ヘッドレストは指が包み込まれるようなふかふかで気持ちいい感じで、座面のクッションに関しては全体的にしっかり反発力がある感じなんですけど、場所によって若干硬さが変わっております。奥の方は硬めで安定感がある感じ、手前の部分は柔らかめで足裏への負担が抑えられそうな作りとなっております。確かに長時間座っていてお尻が痛いなとか太ももの部分が突っ張るなっていう感じもないですね。とても気持ちのいいクッションです。そして大部分は樹脂製になっておりまして、電動部分は金属、キャスターベースの部分はアルミ合金になっておりまして、結構剛性は高そうです。座っていても変な異音が鳴ったりとかは特にありません。そして見た目で一番インパクトのある部分は何といってもここの背面の構造でしょう。8枚のパネルとそれぞれのパネルに2つのボールジョイント、つまり16個のボールジョイントがついておりまして、背中のカーブや動きによって柔軟に形を変えて常に背中にフィットして支えられている感じがあります。背もたれに持たれてみてもそんなにグワングワン動く感じではないので、見た目では分かりにくいんですけど、すごく背もたれが背中に追従してくれて心地がいい感じがします。そしてまた後で電動機能の章で説明していくんですけど、腰の部分、ランバーサポートですね、これを動かすことができまして、背中にもたれずに姿勢よく作業したい時に腰を程よく保持してくれまして、猫背にならずに正しい姿勢をサポートしてくれます。ついでに他の調整できる箇所を説明しますと、まずはアームレストの調整、こちらのレバーを握ればまず上下に調整できます。そして前後左右に動きます。あとは回転方向、さらに内側に倒すこともできます。なのでデスクの高さに合わせたいよっていう人でもかなり自由に調整できるんでフィットするんじゃないかなと思います。肘置きもね結構大きめなので、こうやってね肘を置いてマウスで作業するっていうのも快適です。続いてヘッドレストの調整、高さの調整と奥行きの調整ができます。なのでしっかり背もたれに背中と頭をつけても目線の位置をね自分の気持ちいいところで固定することができます。ちょっとくつろいでモニターでアニメなんかを見るときにめっちゃ便利です。あとは座面の高さの調整、ここのレバーを上げると座面が上がって体重をかけて下げるといった一般的なチェアと同じです。あとはこの椅子、リクライニング機能が備わっておりまして、しかもこの機能がまあすごい。よくある椅子はちょっとだけこうねぐわーって後ろに倒れるだけなんですけど、このリベルノボオムニプロはリクライニングさせる角度を5段階で調整できます。座面の下についてるレバーですね、ここが5段階にカチカチカチと調整できるようになっておりまして、倒れる時の最大角度を調整することができます。まずこれが一番立ってる状態105度、背中に力をかけるとほんのり動きます。ただあんまり動きませんね。そして一つレバーを倒すと115度まで倒れます。これくらいちょっとだけ倒れます。モニターを上下に配置している人なんかはこの角度での作業結構しやすいかもしれないです。そしてもう一つレバーを倒すと125度、ちょっと持たれて作業したい時なんかにちょうど良さそうな角度です。そしてレバーをもう一つ倒すと135度、ここまで行くとリラックスモードですね。スマホ触ったり漫画とか読むのにちょうど良さそう。そして最大までレバーを倒すと160度までリクライニングさせることができます。この別売りのフットレストも使えば気持ちよく寝れます。そしてこうやってリクライニングさせる時にですね、背もたれが倒れるだけじゃなくてリクライニングの動きに合わせてそれぞれのパーツも実は稼働していて体を支え続けていてくれます。
ヘッドレストは首の動きに追従して視点の高さを一定に保ってくれます。そしてこのアームレストも後ろに持たれると分かりますかね、こうスライドして追従していってくれてるんですよ。他にもバックレストや座面もリクライニングに追従していて、自然な角度や距離感をキープしてくれてまして、背中の部分に隙間ができることなく綺麗にフィットしたままリクライニングしていくことができます。なんかもう追従しすぎて体の一部みたいですね。あとここの下にあるプラスマイナスのダイヤルでリクライニングする時のテンションを調整することもできます。こんなに至れり尽くせりのこのリベルノボオムニなんですが、まだまだこんなもんじゃありません。最初にも言った通り、こちらのオムニプロにはなんと電動機能がついております。そしてそれらは左手のアームレストにあるボタンで動作することができまして、まずは先ほどもちょっと触りましたランバーサポートの前後の稼働、ストレッチ機能のオンオフ、座面のエアフローのオンオフ、この3つの機能を電動で行うことができます。まず1つ目のランバーサポートの前後の稼働、手元のボタンを押すことによって背面が動きまして、ランバーサポートの位置を調整することができます。なのでしっかり作業したいときはがっつりランバーサポートを前に出して背筋を伸ばして作業、そしてちょっとリラックスしたいときはランバーサポートを控えめにして背中に持たれるっていう使い分けが手元で簡単に行うことができます。そしてその横にあるボタン、こちらはストレッチ機能のオンオフボタンでして、こちらを押しますと5分間電動ストレッチでランバーサポートが上下に動きます。ちょっとやってみましょう。スイッチオン。まだ電動ストレッチの途中ではありますが、寝そべったまま背筋を伸ばすストレッチが行えますので、体とか気分をリフレッシュさせることができます。いやー気持ちいい。椅子に座ってると体ってあんまり動かさないんで、こうやってね機械に動かしてもらうことによってなんか非日常的な刺激が入るんで、かなりリフレッシュされて気分転換になります。ちなみにボタンを押すと作動中は光ります。そして3つ目の電動機能、それがエアフローの機能です。正直この機能がめちゃくちゃ快適です。仕組みとしましては、座面の中にファンがありまして、それが回るというわけですが、吸引のファンです。なので風を出しているのではなく、空気を吸い込んでいるっていう作りとなっております。ちょっとやってみましょう。電源オン。今これ光ってるの分かりますかね。そして今吸い込みが始まっておりまして、分かりにくいですがティッシュがピタッと張り付いております。なんか煙が出るやつとかあったら分かりやすいんですけどね、ちょっとないのでこれで勘弁してください。そして通気性を出すなら風を出すでもいいと思うじゃないですか。しかしですね、なんか風が出る方だとちょっと肌にとって不快感があるらしくて、この吸気の方が快適らしいです。そして風量の強さ2段階ありまして、弱い方だと最大36時間、強い方だと最大9時間駆動とのことです。一応ライトの色で分かるようになっておりまして、今が弱、もう一回押すとライトが青色になって強になります。私は基本弱いモードで使ってます。弱いモードだとほぼ無音です。私が最近出した動画たちもこのエアフロー弱モードにした状態で座って喋りながら収録をしておりました。そして弱モードでも全然蒸れずに快適で過ごすことができております。まあこの辺は体質によると思いますけどね。そして気になるのはエアフローをオンにした状態でちょっと出かけちゃったりして結局ね電源切れちゃうんじゃないかって思うじゃないですか。そんなことはなくてですね、なんとスマートセンサーが搭載されておりまして、座ったらオン、立ったらオフ、もう一度座ったらオン、立ったらオフ、素晴らしい機能を搭載しております。そしてやっぱりね、この生地がいいからかなりね通気性の良さっていうのを感じますね。
メッシュ生地に匹敵するぐらい蒸れないんじゃないかなと思います。そしてこれらの電動機能を動かしているのがこちらの座面下にあるバッテリーです。ちょっと取り外してみましょう。容量は 3000mAhありまして、バッテリーゼロの状態から充電して4時間半ぐらいで満タンになるっていう感じです。そして私この椅子座っててあんまりランバーサポートは動かさないで、エアフローは常に弱モードでオンにしているっていう感じなんですが、1日に5時間ぐらい座ってて7日から10日くらいに1回充電っていうぐらいの充電頻度でした。思ったより持つなと思いましたね。ちなみに充電ポートの端子はタイプ C となっております。電動機能についてはそんなところです。そしてやっぱり気になるのは価格ですよね。正直椅子の中では結構高い方です。リベルノボの公式ホームページで購入することができまして、チェアのみの価格でキャンペーン割引が効いた状態で約14万円。それにフットレストがついたセットがプラスで5000円くらいです。価格は時期やキャンペーンによって変動するようですけど、結構な値段するなぁと思いましたよね。ただこういうエルゴノミクスチェアって結構高くて、エルゴノミクスチェアで有名なエルゴヒューマンやハーマンミラーっていうところでも同じくらいの値段、いやもっとするかもしれないですね。2、30万っていう椅子ありますから、そういうのに比べたら結構リーズナブルなのかなと思いました。それにかなり快適な機能もついておりますしね。そしてリベルノボオムニプロなんですけど、さっき挙げたハーマンミラーのオフィスチェアとかと比べてみても質が悪いとか安っぽいとかそういう感じも全然ないです。ただ椅子の座り心地とか良さそうでもやっぱりちょっと価格面が気になるなっていう方は、このリベルノボオムニプロから電動機能が排除されたオムニ SE っていうモデルもあります。そちらはエアフローがなかったりランバーサポートもね、自分で背中にあるダイヤルを回すっていう必要があるんですけど、価格なんと約8万5千円、6万円くらい価格を抑えることができます。こちらも時期やキャンペーンによって価格は変動するようです。エアコンが完備された部屋で使うんだったらそっちの SE でもいいかもしれないですね。エルゴノミクスの構造としては同じようなので座り心地としては遜色ないと思います。あとは他のモデルで電動のランバーサポート機能はあるんですけど、エアフローの機能がないっていうリベルノボオムニっていうのもありまして、そちらであれば現在10万円程度で購入することができます。さらにこれよりも座面が大きいマクシスっていうタイプもありますので、ぜひ公式ホームページでチェックしてみてください。そして保証に関してですけど、購入の30日以内であれば理由を問わず返品申請可能だそうです。ただし未使用に近い状態で製品本来の梱包が揃っている必要があるとのことです。あとはチェアフレームに関しては5年間の限定保証、そして電子部品に関しては2年間の限定保証とのことです。結構長めについているので安心ですね。そして保証の範囲じゃなくてどっかの部品が壊れちゃったっていう場合でもパーツを個別で購入することができますので、長く使っていくことができそうです。丸ごと椅子の買い直しをしなくてもいいって分かっているのは安心ですね。はい、ということでリベルノボオムニプロ紹介してきましたがいかがでしたでしょうか。こういうエルゴノミクスチェア、お店とかに行って10秒くらい座るっていうのはよくやってたんですけど、やっぱりこうやって長時間座ってみると改めて良さを感じますね。今までは1万円くらいのなんか名前もよくわからないような椅子に座っていたんですけど、この椅子に変えてからお尻の痛みとか腰の痛みとかが明らかに減りましたね。やっぱりこのランバーサポート、腰をねギュッと押してくれて正しい姿勢になっている時間が多かったのかなと思います。そして確かにね、椅子の中で言えば結構お値段は張る方なんですけど、やっぱり1日の中で椅子に座っている時間って長いので、なるべく体をいたわった椅子に座りたいじゃないですか。なのでデスクチェアはねちょっとこだわった方がやっぱりいいかなと思いました。それでもまだ気になってるけどちょっと購入の踏ん切りがつかないなっていう方、こちらのリベルノボの椅子を体験できる店舗があります。ただまあそんなには店舗数多くないんですけど、もし近くにあって行けるよっていう方はぜひ行って座ってみてください。この座り心地とこの機能でこの価格だったら結構ありだなって思えると思いますので、
一応下の概要欄に体験店舗一覧の URL 貼っておきます。あとですね、あんまり触れてなかったこちらのフットレスト、これもぜひね、合わせて購入することをお勧めします。こうやってリクライニングさせた時の足置きになりますし、こちらのリベルノボオムニプロ、結構座面の高さが高くてですね、身長173センチの私は足べったりつくんですけど、身長が低い人だとちょっと地面への足つきが悪いかなと思うんですね。そしてこちらのフットレストがあればですね、下に足置きもついておりますので、普段はここの足置きに足を置いて作業して、リクライニングさせてちょっと休憩したいなっていう時は上の方に足を置くっていう使い方ができますので、ぜひ合わせて購入することをお勧めします。ちなみにフットレストジョイントが付属しておりまして、これでも高さ足りないよっていう人はもう5センチぐらい高さを上げることができます。いや本当にね、冗談抜きでソファーでくつろぐよりもめちゃめちゃ快適なんでね、気になった方は下の概要欄ぜひチェックしてみてください。はい、ってことでそろそろ動画を締めましょう。今回はね、プラモデル作業の一環として椅子のレビューを行いましたが、普段はガンプラをはじめとしたプラモデルに役立つ情報の紹介や全塗装動画なんかをアップしております。今回の動画が良かった、次の動画も気になるなという方は、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録で応援よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。プラぼっち研究所よりお届けいたしました。プラぼっち研究所。